ーパーでシュートを打った鈴木君ですけども、13番の、ね、吉永君と、はい、ダブルブランチで攻撃的に行くときにはかなりやっぱ前に行ってるんですよね。そうするとサポートもできますしね、今のようなシュートもやっぱり打てます。